1950年、鶴田六郎は日本の歌手、山口県大島出身。沈没した戦艦道の区の記念館や作詞家、星野哲郎の出身地で有名な山口県大島出身。岩国中学卒業後、日本大学学芸術科に進み、同時に声楽を勉強するために、東洋音楽学校にも席を置く。東洋音楽学校在籍時に、 渡辺浜子の忘れちゃいやよなどのヒット曲でも知られる細田義勝に見染められ、1938年ビクターよりカタカナ忠義でデビュー。このカタカナ忠義は国内よりアメリカ在住の日系人たちの間で評判を取り、米国でヒットする。その後、細田が定畜に移籍したのに行を共にする。しかし、戦争が激しくなるにつれ将兵遺門等に駆り出され、 ヒット曲は出せなくなってしまった。そして戦後、小賀正夫との定築での縁で、コロンビアに招かれ、港の恋歌のヒット曲を出す。NHK 紅白歌合戦に5回出場している。また、人柄の良さでも知られ、コロンビアトップの紹介で、作曲家になる前の市川明助を7年もの間、居候同然に自宅に置いて、面倒を見、世に送り出したのをはじめ、 同じく作曲家の山地真一や山中博士などもよく家に招いて指導でしたり何くれとなく面倒を見ていることは業界でも知られている。晩年はカラオケ教室やカルチャーセンターで歌の指導を行った。1997年3月30日、心臓の癌の試し去。去年80、ありがとうございます。